皆さんこんにちは。それでは今回、スマートコースのですね、カリキュラム全般についてですね、説明するカリキュラム編というところでガイダンスの方をさせていただきたいと思います。担当はレックス専任講師のベニシャボーです。また再度こんにちは。はい、堅苦しい挨拶は最初だけにしまして、まあ、今回この、まあ、スマート攻略コースっていうですね、まあ、通信向けのですね、弁理士の、まあ、いわゆる、まあ、合格するための講座というのを何をやるのかと、どういうカリキュラムでやってるのかっていうのを、30分ぐらいでご説明していきたいと思いますと。はい。で、まあ、弁理士試験ね、まあ、やるためには、まあ、いろいろと皆さん、まあ、お悩みだと思うんですね。例えば、まあ、独学でやってみようかなとか、まあ、講座出てみようかな。その時に、まあ、生講義で、例えばね、実際校舎に行ってみようかな、いや、通信で行こうかなという形で、いろいろと皆さん選択肢があると思うんですね。で、このスマート攻略コースは、まあ、なんですかね、こう、通信。要するに、まあ、2つパターンあると思うんですね。1つは、なかなか距離的に通えない、ね。例えば今までスマート攻略コースの受講生さんですと、やはり海外の方とかいらっしゃいました。海外の方だと、当然、まあ、なかなかね、レックはもうないですから、これも絶対通信になってしまうと。あとは、富山とかね、新潟とか、あとまあ東北、ね、東北、九州含めて、まあ、地方ですと、まあ、なかなかその都市部とね、あのより、まあ、レックも、ね、まあ、大阪とか、東京であれば校舎があるんですけど、なかなかそういうね、全国津々浦々にあるわけじゃないので、そしてやっぱり、もう事実上通えないと。その時に、まあ、じゃあ通信の講座を、まあ、取らなきゃっていう人。それからもう一個は、忙しくて通えない。ね、なかなかやっぱり、毎週毎週、結構ね、やっぱり大変ですよね。通学で、例えば週2回と言っても、やっぱ仕事が忙しかったり、いろいろね、家庭の都合もあって、なかなか通えないよという場合に、まあ、通信を使うと。あともう一個は、自分のペースで勉強どんどん進めていきたいんだという形で通信を使っていくという方がいらっしゃると思います。あとは、まあ、当然内容ですよね。内容によって、あ、このコースでやってる内容について、実際やっていけばいいかなというふうに、まあ、内容で選ぶというのがあると思いますので、まあ、皆さんいろんな、講座をですね、実際は検討していただいたり、勉強法を検討していただくこと、まあ、よろしいと思います。で、その中のじゃあスマート攻略コースというところで、まあ、それどんなコースなのかというところを話をしていきたいんですけど、まずね、まあ、私がこれやってるんですけど、私の講座って、まあ、何がね、一番まあ特徴的なのかなって考えたときに、まずまあゴールですよね、完全に。試験というゴールがあって、そこに向かってひたすら突き進むっていう、もうそういうイメージです。なので、要するに試験に受かりたいんだ。っていうのが、まず第一モチベーションとしてあると。ね、まあ、知的財産権の知識をね、幅広く身につける。まあ、それもあるかもしれないけど、やっぱ試験に受かるぞっていう、そういう気持ちを、お持ちかどうかっていうことなんですね。で、私はそこに対してはかなりもう、ストイックで。でも絶対皆さんに受かってもらう。だから、受かるための勉強していただくっていうことに主眼を置いてます。で、まあ、今、私自体、まあ、弁理士でもうそうですね、自分が、合格したのが2002年ですから、ちょうどまあ、もう今年で20年ですかね、弁理士になってからもうそんな経つんですね。20年経つんですけれども、ただ、もともとその前って、全然、実は特許と関係ない仕事をしていまして、もともと学習塾でずっと教えてたんですよ。うん、中学受験の算数とかをずっとまあ教えてたんですけど、だからまあそういう意味から、やっぱりその教育っていう観点ですかね。うん、まあ皆さんに対して、まあ、受かってもらうっていうところの視点から、まあ講座自体はまあ組み立ててるというのがまず一つですね。であともう一個は、まあそれがまあ試験としてというところと、まあもう一個はその弁理士として、まあ皆さんに、まあどうしていただきたいかという気持ちでやっています。で、それ自体私自体が、まあ普段は特許事務所で、まあ仕事をしているんですけれども、まあソフトウェアの特許とか、うん、あとはまあ本当に、いろんなですね、まあ、他の、まあ、商標とかもちょこちょこやったりしてるんですけど、そうなった時に、例えばやっぱり実務的にはこれ、まあ、こういう考え方するなとか、まあ、あるんですね。まあ、試験的には、確かにこうだけど、まあ、実務的にはちょっと違うかなって、そういうところもやっぱ皆さんに伝えることによって、まあ、実際に皆さんが弁理士に合格した後ね、うん、何らかの手助けになればいいかなと思ってやっています。だからまあそういった意味ではね、皆さんと、まあ一緒に弁理士になっていただ、一緒とかね、皆さん弁理士になっていただいた後も、まあぜひね、弁理士としてお付き合いさせていただきたいというぐらいの気持ちでやってると。うん、で、まあ通信ではあるんですけど、まあ極力皆さんとは1対1でお付き合いしたいなと。思ってます。うん。だからまあね、講座ですから、当然いろんなね、受講生さんの方いるんですけど、やっぱ私としては、皆さんのお顔を見てね、うん、講義をしたい。そしたら、ここ、みんな、これ誰もいないですよ。ここ。誰もいないんだけれども、まあ実際に、まあ皆さんとやり取りをしているということをしたいなと思いながら講義をしていますと。はい。ということで、じゃあまずこの弁理士試験のね、ための講座というところで、ちょっとそこの話をしていきたいと思いますけれども、まあ私よく言うのは、弁理士試験というのはね、この合格のプロジェクトなんですよと話をしています。2023年弁理試験っていうですね、この期限があるわけです、皆さん。
でそのまあ弁理士ね、5年10年経ってね、いつか受かればいいですとなったら、のんびりやってもいいんですよ。独学でやられても全然問題ないんですけど、やっぱ来年っていうね、その期限内に合格するぞっていうことであれば、ここはいかに効率よくやっていくかってことが大事です。でさらに試験ですから、ここがねすごく大事。合格点を取れば合格するんです。だから満点を取る必要はない。これね、弁理士試験って、どういう人が受かって受からないかっていうのがあって、一つは、勉強試験やっぱ取れないとなかなか受かりにくいね。1週間に3時間ぐらいしか取れませんっていうと、ちょっと難しいね。で、もう一個ね、受からないパターン。やっぱり、できない人が受からないと思うでしょ？違う。弁理士試験はね、できる人の方が実はハマるんですよ。なぜかさ、まずこういうこと。やった勉強は全部理解できなきゃいけない。覚えなきゃいけないと思っちゃうと、もうそれでね、パニクっちゃう。おかしいなって。ね、自分今まで勉強できてたから、なんとかね、ここはね、一回間違えちゃいけない、教わったこと間違えちゃいけないんだと思うでしょ。で、そうするとね、焦っちゃうんです。で、そういう方が非常に多い。で、そうじゃなくって、もう勉強ね、いいんですよ、勉強ですから間違えて。どんどん間違える。どんどん間違えて、どんどん勉強していく。っていう気持ちをお持ちの方の方が実は良かったりします。でね、多分、いろんな講義があると思うんですけど、いろんな講師の人もいます、弁理士講座。私ね、唯一言えるのが、多分いろんな講座の、ね、皆さんいろんな優秀な先生、面白い先生いるんですけど、一番ポンコツだなと思ってますね、自分自身が。本当に記憶力もね、あんまり良くないですし、本当に皆さんいろんなね、優秀だなと思うんですけど、私自身ポンコツだと思っていて、でも自分自身がポンコツだからこそ、やっぱりなんですかね、それなりのこう戦い方があるというか、やっぱそこは効率っていうのを非常に今優先しているというところなんですよね。で、実際ここに書いてあるように、覚える量っていうのは、これ限界があるんですよ、やっぱり。ね。だから、この忘れる量があるんだっていう。だから一生懸命ね、丁寧にやってたとしても、やっぱどんどん忘れちゃうので、だからそこを意識して勉強していただくと、実はいいんですね。で、結局、ここなんですよ。今、時間ないの。学生時代よかったよ。時間あった。勉強させておけばよかった。でも、今、やっぱり時間がない。ね。お仕事がある。家庭がある。ね。学校がある。大変でしょ。でそれにプラスアルファして弁理士試験をするんだから、やっぱそこには戦い方ですね、以前と違った勉強テクニックというのが必要になってきます。で今回このスマートコースというのはこんな形で講座がバーンと組まれています。で最初のここですね、ピンクのところが導入部分ですね。でオレンジの部分でこのコア部分というところでやって、あとは下3歩って、弁理士試験というのはこの4歩と下3歩というのに分かれています。4歩というのは特許法、実用試案法、意証法、商標法です。これは担当試験、論文試験、口述試験、すべて出ます。すべて出る。だからめちゃめちゃ重要。それに対して、条約、著作権法、不正競争防止法、これを下三法と呼ぶんですけど、これに関してはね、担当試験しか出ないんです。なので、あまり早めに始めるよりかは、担当試験直前にここは勉強していった方が効率がいいということになります。はい。で、まずはじゃあこちらの講座っていうので、何をやっていくかということなんですけど、そもそもこのスマートって多分他のコースに比べて もう講義時間がちょっと短いんですね。大丈夫なの？時々こんなご相談もいただきます。ね、そんで本当に足りてんの？大丈夫です、これは。で、結局なぜ講義時間がこのコースは少なくなってるのかということなんですけど、はい。まずね、試験に出やすいところ、ここを重点的に学習してる。重点的に学習していくと。いうことになります。試験に出てるところですね。試験出てるか出やすいところについてを重点的にやっていきましょうと。だから、ね、ビビビッと。ね。はい、もう試験出ないところ。もうこれはカットします。ね。すごく軽く扱っちゃう。で、それから、重複部分があります。やっぱ似たような規定とか、かな重なってる部分があります。そういうところはもうまとめて理解していきましょうと。ね。そこはもうカットしてしまう。ね。もう切っちゃう。はい。それから、私自身はもともと学習塾でやっていたので、この講座っていうのはナビゲーションだと思ってます。ね、皆さんにとって、で、申し訳ないですけど、全部そうなんですけど、講座だけで完結するわけじゃないんですよ。そういうもんですよ。講座さえ聞いていれば受かりますかって言ったら、講座だけはダメよ。だからなぜかって自分で勉強しないと。っていうことは、自分で勉強できる、なんですかね、こう道しるべというか、こうやるといいですよというのは提供するのが私の役割だと思ってます。だからあとは自分でできるよね。だここまずこうやりますよ。ただそれが何もないとどっち行ってか分かんないわけですよ。どっち行こうかってなるけど、こっちだ。このこっちだっていうね、いうのを特定する。ね、こっち、ね、こっち、そっち行っちゃダメ、行っちゃダメっていう。これが私の役割だと思ってます。だそういうふうに、ガーテンの学者指示となることで、その分についてもカットできますよね。あとはもうここ自分で読んでくださいとか。でよく私やるのは、テキストあまり読まないんですよ。読み上げはしないです。だテキスト書いたんだから。それ読んでいただければ分かるわけですよ。テキストの読み方だとか、ポイントだとか、ね、ここは逆に出ない。
特にやっぱり重要なのはここだと思ってます。試験に出ないことを切っていく、出るところをお伝えするのももちろんなんですけど、やっぱその出ないところっていうのはやる必要がね、重要度がかなり低いんです。やってもいいんですよ。で、やった方がいいのかもしれないけど、ただそこって順番があってさ。で、まずは、重要な。要するに、ね、10年、例えば過去10年試験があった時に、10年のうち1回出たか出ないかわからないことよりかは、10年毎回取られてることを先にやった方がいいでしょっていう。で、もしも時間足んなくなったらね、10年に毎年出てること、ね、2年に1回出てること、3年に1回出てることっていうのが順番にやってって、10年に1回しか出ない、もしくは10年間出てないことっていうのは最後にやれば、もし万が一間に合わなかったとしても影響少ないんじゃないっていう、そういう感覚です、私としては。はい。で、このスマートコース自体はだからそういった意味で、まあ効率よくやっていただこうというところで、まあ、60分1コマで講義してます。通常の生講義とかだと3時間です。で、3時間なかなか辛いんですね。特に通信になってしまうと、その講座って一気に見るのがなかなか辛いです。で、60分だったら、まあ、あるところでね、ポイントポイント、例えば早朝だったり通勤時間だったり昼休みだったりね、もしくは帰宅後、まあ、最近はねちょっと在宅が多くなってきてますから、なかなか通勤時間ではないかもしれませんけど、それだったとしてもやっぱり短い時間の方が効率よくは見れていくでしょう。すなわち大人の勉強法というのは隙間時間の活用になります。例えば CM 中にテキストとか、これもんって書いてありますけど、なんだこれって、これはちょっとテキストなんですけど、例えばそういうのを確認したりとか、まあ、条文を、まあ、一つ確認する、どっかでエレベーター待ってる間ね、もしくはトイレ、ちょっと汚いですけどトイレでねちょっと時間がある間とかいうところでも勉強時間をどんどん取っていただきたいと思ってます。で、まあ、このカリキュラムっていうところで、まず最初です、ここから始まります。スタートアップ講座と入門講座です。で、ここで考え方の基礎をつけます。この講座の中でもし一番重要なところはどこですかと私が聞かれたら、ここって答えます。やっぱりね、最初のベースをがっちり固めるってことが大事なの。めちゃめちゃ大事。で、あとね、やっぱこう通信の講座だから、まあ、60分とかもあるんだけど、この動きがね入れられるわけですよ。これ生講義ってさ、やっぱ皆さん大人だから、その前でねこんなことできないですよ、いろんな動きとか。でもやっぱり通信って、まあ、皆さん見てても退屈するだろうってことね、この入ってね、これ大事ですよとかってね、こう動きができるし、ね、こうもうこうあっちこっちから走ってね、あ、危ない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 、これマイク落ちちゃうとね、あのガチャガチャって音になっちゃうんだね。で、こういう感じで、まあ、要するにもう縦横無尽にさできるわけだよ。で、それによってまあちょっとね動きを取り入れてるっていう、なかなかね、こう通学の講座だとどうしてもこうね、こう喋っちゃうけど、はいどうですかって。でもやっぱりね、通信っていうのはまあ動きを取り入れてると。でね、このまあ最初スタートアップの入門講座ってところで、やっぱり弁理士試験で、この2つの観点です。私は弁理士と試験だっていう観点、この2つをしっかり重視してるということになります。で、弁理士としての制度の概要の全体を確認したり、試験として点数をどう取るべきかというところ、こういったところですね、をまず最初に重視していきます。で、特に弁理士としてどう考えますかっていうのが私もやってます。例えばね、あ、こういうことやったらね、例えば、まあ、守秘義務の範囲で話してますけど、面接審査だとね、こんなこと審査官と話すんだよとか、まあ、実際警告状に対してはこういう対応するんだよなんていうのもね、やっぱりそういう、なんていうんですかね、まあ、実際今知財業界にいない方も多分多くいらっしゃると思いますので、まあ、そういう方がね、まあ、実際、あ、そういうことやるんだと、弁理士とは、弁理士とはね、そういうことやるんだっていうのが、まあ、分かるような形で、ご説明できればと思ってる、してるんですね。はい。で、実際、まあ、スタートアップ講座と入門講座っていうところで、知識のところをしっかりと対策していただくということになります。で、結局ね、そのさっき言った4歩、特許実用試案法意匠商標というのは、担当試験と論文試験で出ます。でね、ここってかなり共通しているところがあります。だからまずは両方に使える知識を優先的に学習していきます。これが優先度がすごく高い。で、担当試験での知識っていうのを、まあ後でね、知識を整理していく担当。で、担当はめちゃめちゃ細かいので、まずはこの両方で出ていく中の共通の部分っていうのを見ていただきたいなというふうに思っています。はい。で、勉強のじゃあその入門講座とか、最初の頃ってどういう流れでやっていくのかなというところで、まず知識のインプットです。インプットはどれぐらいかっていうと、知らない言葉がないよってレベルまで持ち上げてほしいんです、ね。だから説明できなくていいです。要するに聞いたことがある言葉、例えば不使用取り消し審判、除斥期間、ね、組物衣装、ね、それから詐称制度、ね、秘密保持請求、ね、いっぱいありますよ。再審、審決取り消し訴訟、ね、今聞いてもなんだなんだって感じでしょ。それが、あ、聞いたことあるぞ、聞いたことあるぞっていう、まずそのレベルまで引き上げてほしいんですね。
で、知識をインプットして、わからないところがあっても気にしないから、どんどん頭の中に入れます。で、アウトプットっていうのは、要するに、できたかできてないかっていう、うん、そこの確認になります。そこに実は問題を解くってことです。で、実はこの間があって、で、この間で知識のまあアレンジというか整理なんですね。うん。だから結局最初のインプットってバラバラ知識が入ってきちゃいますから、そこをうまく整理するっていうことをやっていただきたい。うん。で、ここまでが、まあ、講座でやっていくことですね。実際に。で、問題を解くってことはね、かなり後でいいです。で、結構皆さんね、やっぱり、問題解きたくなるんですけど、ただ問題解くと最初の頃って時間もかかるし、うん、知識のインプットできる量が少なくなっちゃうので、最初の頃はどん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 インプットをしていただきます。はい。入門講座の目標です。については、勉強したことは完璧に、予習は、復習は完全に。これはね、ちょっときついです。最初の頃は。なので、まず、はい。とりあえずイメージができたなら、まあいいや。どうせまた後で勉強するから。ぐらいの感覚で結構です。うん、で、皆さんね、受験生だから。受験生っていうのは、もう間違えていいんですよ、どんどん。だから受験生なの。うん、だからもう、細かいことは気にしなくていいです。うん、とりあえず、全体のイメージ、大きなイメージです。を捉えるようにしていただきたいと。細かい設定、細かい規定にこだわらず、用語の理解に重点を置いていくと。うん、よくね、便利試験って条文の試験だから、ってところで、条文とかをね、細かくこう読み込もうとするんですけど、最初の頃はね、それをやってもなかなか効果ないです。うん、でね、資格試験の勉強ってことで考えると、ちょっと意識してほしいのがさ、まあ、大体多くの人で一番大体ね、共通の資格試験って言ったら1個あって、自動車の運転免許証考えてください。自動車の免許証って皆さん取るときガッカってやるじゃないですか。ねえ、例えば駐車なんかよくわかんないのやったでしょ。よくわかんないし怒られちゃうけど、ね、何メーター以内は駐車禁止とかさ、なんとかの場合、工事現場から何メートルはね、駐車ダメとかさ、交差点の曲がり角何メートル駐停車禁止とかって覚えたじゃないですか。ね、あれって何で覚えたんですかって言ったら試験に出るからでしょ。考えてみて。ね。先生、赤信号止まれっていうのは何でですかって、理由何ですか、法的な根拠何ですか、道路交通法第何条ですかって聞かなかったでしょ。うん。ね。まあ赤は止まれ、黄色はとかってさ、もうそれ覚えるだけじゃないですか。ね。で、黄色い矢印信号何ですか、まあ路面電車に対するね、これ例えば矢印信号なんですけど、それっていうのは、もうただ単に試験出ることを覚えてるだけです。だから出ないことは覚えないんだよね。なんかマイナーだとさ、なんか牽引とかってあるんですよね。こう車をこう引っ張る。で、その制限速度とかも覚えるわけよ。で、原付が牽引してる場合とかってね、めったに見ない。原付がね、人の原付引っ張るって見たことないですけど、でも試験に出るから覚えるんですよ。ね、制限速度はその時何キロですよって。20キロか25キロか忘れちゃいましたけど。ね、でもね、例えば救急車の原付、制限速度なんて覚えないね。救急車って一般道の場合80キロが法定速度になるんですけど、緊急時って。で、あれって試験に出ないからそのことみんな気にしないんですよ。で、いいんです、それで。試験に出ることだけをしっかりやっていくっていうのが資格試験の勉強法では重要です。だからまず入門講座に関しても試験に出るところに関してのイメージですね。で、私自体は条文の言葉の理解よりかはイメージの理解の方をまず優先していきます。まず頭の中にしっかり皆さんの四歩、知的財産の考え方、仕組みを作ってほしいです。そこから細かいものを入れていきましょう。まずは容器をしっかり作ってほしいというのを目標にしています。はい。で、次のスケジュールで見ると、今度は制度イメージってことになります。で、これ今年から、まあ、前回昔あったんですけど、ちょっと復活させた講座でして、制度イメージ講座というのは何かというと、試験に出るところですね。うん。各条文、制度を実務的な流れに沿って条文を理解していきます。夏目相談があってからってところです。だからまず流れがある。で、結局私のコンセプトとしては流れです。条文っていうのは。必ず手続きです。我々弁理士で手続きを行いますから、出願から権利行使までの手続きというのがあります。その流れに沿ってしっかり押さえていただくということです。例えば審査の流れ、審判の流れというのがあります。で、審判の流れとかは多くの方が苦手なんですけど、ここについては早めに攻略していきます。で、かつ今年はもう一個、国際出願ですね。で、なかなかいつもこの国際出願というのが後回しになりがちなんですけど、まあ、ここについては早めに見ていこうかなと。いわゆる外国から日本に来た場合というのがあります。例えば PCT 出願、ジュネーブ協定ですね。ジュネーブの出願、それからマードプロっていう、それ国際的な出願があるんですけど、ちょっと難しいんですね、ここ。うん。で、結構まあ、いつも後回しになってしまったんですけれども、ちょっとここ、今年の講座に関しては、この国際出願というのをもう早めに取り扱っていくと。うん。ということで、まずはこの流れがあるものに関しては、制度イメージのところで攻略をしていくということに考えています。で、それが終わったら、今度は四法横断攻略講座です。で、ここで各法域の基本的なイメージが作られましたので、今度は四法を通して見ていくと。どういうことかっていうと、結局似てるんですね。特許、実用、私案、意匠、商標。
似ているので、例えばこういう各条文を縦に横に見ていきます。ドドドドドドドって、うん、今まではこういうふうに縦に見たでしょ。例えば特許法の勉強、実用信用の勉強、衣装の勉強、商標の勉強って見るんですけど、これを串刺し的に見ていきます。じゃあ目的条文って何なのとか、ね、定義条文どうなってんのとか、で出願の36条って言うんですけど、これ出願系はどうなってるのとか、登録要件どうなってるのって形で、こう縦横無難にこうなんですけど、こう縦横に見ると法律を、でそれによって知識ですね、うん、各法域を手続きの流れに従ってインプットしていただくと。でかつそれを4歩横断することによって、結構法域の違いで間違えるんですよ。あ、特許法だとこういう考えだ、衣装だとどうだったかなとかでね、勉強ってだから入門講座の最初って結構、ね、楽勝に感じるの。おなんだと、ね、なんか結構脅かされたけど、問題ないじゃないかと、楽じゃん、実は楽じゃん、衣装ああそう楽ね、あ商品面白いねって終わるわけで、終わるでしょ、一通り戻るでしょ、分かんなくなってる。なぜかさ、似た制度が結構あるのよ。だからごっちゃになっちゃうわけ。あれこの間聞いたのってどっちだったっけなみたいな、うん、そういう間違いをしたんですね。だからそういった意味では、そうならないように、じゃあ例えば似たような制度、例えば、まあ、今分かんなくていいですね、保証金請求権と金銭的請求権というのがあるんですけど、例えばその制度ってどう違うのとか、うん、保証金請求権制度って、まあ、保護がどっちが強いの弱いの、保証金請求権と金銭的請求権なんていうね話をしていくことによって、まあ条文を理解するためにいろんなベースの知識というのを身につけていきます。で結構私いろんなこと話します、ここら辺はもういろいろいろんなことを結構言うんですけど、まあ、しっかりそこついてきてね、あただし試験に出ないことは言わないので、うん、試験でないことはね、あんま言ってもしょうがないですから、そこはめちゃめちゃ少ないですし、これは関係ないよって明確に言います。あ、ここは関係ないですって、うん。だからその関係あることについてをしっかり押さえていただくということになります。はい。で、それがまあ主に担当の勉強です。最後に担当ポイント攻略講座というのがあるんですけど、これ何をやるかっていうと、これもね、4歩の総まとめ。で、ここは最後ね、ぐるぐる試験直前に聞き直してもらえれば、基本的な、要するに担当試験でベースとなる知識は確認できるようになっています。問題は論文だ。便利試験というのはもう一個論文があります。で論文に関しては、まあ、論文書き方講座というところでまず論文のね基本的な書き方をしっかり押さえていただきたい、うん、でそれからユニット構築、論文スキルアップ、これはまあオプションになってます。これどういう講座かっていうと、論文に関しては、うん、まあ論文コレモンっていうのを使っていきます。担当に関してはね、ごめんなさい、さっき言わなかったんですけど、担当コレモンでもう一個の何でしたっけ、これもどちらで、今カリキュラム編か学習プラン編でもう一度説明していきますけど、コレモンという教材は私はよく使うんですよ、うん、でちょっとちらっとだけお見せするとこんな教材、これ例えばまあ商標なんですけど、条文がこうずらーっとあって担当ね、これ担当コレモンってやつ、どういうのかっていうと、これねコレポンってのがあります。最初にこれコレポンってね、これだけポイントって意味の、うん、ポイントのポンと運だけね、ちょっと語呂がいいんでポンって言うんですけど、でこのコレポンというのは何かっていうと過去、うん、でこのね担当コレモンという教材を渡すんですけど、この教材は平成14年から令和3年の担当試験の問題が全部入ってます。めちゃめちゃ入ってるそうだ、ちょっと分厚いんですけど、でそれを条文別に並べ替えて、かつ出てるテーマ、これ論点って言うんですけど、我々論点ごとに並べ替えてます、全部バーっと。例えばコレポン1っていうのがあるんですけど、例えばこれって同じ回答になる枝が今までに例えば平成20年、平成29年、30年出ていますっていうところが全部まあポイントになってるんですけど、こういうふうにこう関連する問題全部固めてるのね、うん、でこうずっとだからまあコレポン3とかこれ同じテーマですね。だから2条3項8号というのはね、これ根拠になっていて、これ全部同じなんですけど、こういう形で非常に効率よくやっていただく、うん、っていうのがあります。でそれ以外のものに関してはその他っていうところでねまとめてる、結構あるんですよ、この条文はね、これポンが。でその他過去問っていうのは、まあ、今まで1回しか出たことがない問題ね、うん、っていうのをまとめてます。だそういった意味でまず担当に関しても過去問ベースで、論文に関しての勉強なんですけど、論文に関しては、まあ、単純で、論文の学習法っていうのは論文の問題に対して項目出しとなります。要するに何を書くべきか、そしてその何を書くべきかに対してどんな答案を作るかっていうのがあります。だから何を書くか、いった部品、ユニット、モジュール、そういうものを抽出する。あ、このもの問題ではこれとこれとこれの部品がいるなというのをまず抽出して、でその部品を実際に書くっていう作業をしていただきます。うん、で、この2つですね。この2つが論文ユニット構築講座と論文スキルアップ講座っていう形で分かれてます。
で、具体的にはっていうところで、例えば、まあ、論文誌、これ令和2年の問題なんですけど、まあ、こうずらずらずらと、まあね、あるんですよ、論文の問題って。で、その時に、実際論文のこれ、レジュメの例なんですけど、これ回答ね、めちゃめちゃ長いでしょ。で、これ皆さん書くんだよ、実際本番。うわ、大変だなと思うでしょ。大変だなと思うけど、実はそんな大変じゃなくて、論文の問題っていうのは、こういくつかの部品に分かれてるんです、こういうふうに。テーマは。例えばこれだったら、まあ、1、2、まあ、3、まあ、いくつかね、これちょっと適当に来てますけど、いくつかの塊があるんです。ということは、この塊ごとに、要するに、何の今の問題だったら、どの塊がいるかっていうのを抽出してもらえばいいんです、論文の試験というのは。だから、問題だけ見るとめっちゃ長いんです。回答だけ見るとめっちゃ長いんだけど、よく見ると、細かい部品が集まってるだけです。さっきの令和2年とかっていうのも、問題、よく私、問題文にトリガー発見って言うんですけど、ちょっとまあ今、じじいちっちゃくなってますけど、まあ、まあ、別にここはいいですよ。細かいとこ見なくて。要するに、問題文から、あ、これ書くべきだっていうのが分かるんです。これ書くべきだっていう。でそれをトリガーって言ってるんですけど、だから結局それを発見する作業です。論文試験は。うん。だからここはね、結構ね、論文っていうのは、ロジカルにできて、あ、こういうとこういうとこういうの項目を見つけていくんだなっていう、そういうトリガーを発見していくんです。で、その、じゃあ、この問題のレジュメだったらさっき言ったように、この部品を書くんだっていうことを勉強していく。で、そのじゃあ、部品はどうなってますかっていうと、過去問でやっていただいてもいいんですけど、めちゃめちゃ大変なんでね。やっぱ長いから。で、どうするかさ、私が過去問のレジュメを全部分解します。あーって分解したの。ね。これはこれはこの部品、この部品、この部品って。で、それを今度並べ替えました。ブラッと。並べ替えて。だ部品だけだとさ、ちょっと戻るけど、ここの部品だけだとわけわかんないですよ。問題がないから。この部品だけだとね。問題がないから、じゃあこの部品を書くために、ちょっと問題をつけましょうっていうことでつけたのが、論文これもんってやつです、今度。うん。だから一個の、このこれから過去問のレジュメなんで、どっかの。で、この過去問のレジュメの部品を書くために、まあ問題をちょっとつけて、まあこんなんだったらこんな部品書きますよっていう、こういうね、部品を作ってます。でこれがね、だいたい特許で今ね、増えちゃって、80問ぐらいかな。うん。衣装でもな、衣装書でも70問ぐらいあるのかな。っていう感じで全部部品があって。で、これを勉強していただくことによって、まあ要するに論文が書けるようになると。で、論文に関しては、基本的にね、論文っていろいろ書けるように思えるかもしれませんけど、これね、正解があるの、必ず。うん。で、よく言うのは、例えばね、新宿にいますと。で、新宿から東京に行くには、どう行けばいいですかと。言った時でさ、これまあ、ね、中央線で行くのが一番近いかな。いやいや、ね、山本線で行きますよ。まあ、それはあるでしょう。うん。いやいやと。ね。私は地下鉄で行くんだと。ね。丸の内線で行くんだと。ああ、まあいいでしょう。いやいやと。新宿線で行くと。あ、そうなの？新宿線で行って、岩本町まで行って、岩本町から秋葉原で JR に乗り換えるんだと。あそうと。いやいや、私は埼京線で一旦大宮まで行くと。大宮まで行って、そこから東北新幹線で東京まで行くんだと。あそう。お金かかるねとか。ね。まあ、もしくは、いやいや、私は小田急に乗って、まあ今、キリがないからやめますけど、ね。これ、いくらでも引き方あるの。新宿か東京って。でも、普通に考えたら、中央線で行くっていうのが正解になっちゃうわけ。でも、そして今みたいに、でも、どれで行ってもいいから、どうするかっていうと、結果的にはね、試験問題っていうのが、そのトリガーを置くんですよ。例えば、四ツ谷を通って東京に行きたいです。ちょっとね、東京じゃない人は分かりにくいかもしれませんけど、新宿の真ん中に四ツ谷があります。ってなると、あ、四ツ谷を通るってことは、じゃあ中央線で行くしかないな。いや、でも俺は四ツ谷を通って総武線で行くぜ。それ乗り換えなきゃいけないから。その次に問題文に、東京、新宿駅から乗り換えなしで四ツ谷を通って東京駅に行きますって書くわけ。それ乗り換えちゃいけないから、総武線だとね、東京駅まで行かないから乗り換えで。ってなると、これも中央線って答えが出る。うん。何言ってんだと。俺は丸の内で行くぜと。そう、確か地下鉄丸の内線でも行けるんだよね。東京から、新宿から、四ツ谷通って東京駅行きますから。だこの場合は JR 出てさらに出るわけ。そうやって問題文ってトリガーをどんどん置いていくんです。で、そういうことによって答えって一通りになってんの。うん。それを皆さんに発見していただくと、講義の中ではね。で、その辺の、まあ、勉強の試験の取り方、論文試験で点数の取り方なんかを論文書き方講座っていうのをやりますし、この内容について書いていただくっていうところ、まあ、内容について理解していただくっていうのを、まあ、論文ユニット構築講座っていうのを説明しています。で、論文スキルアップ講座っていうのは実際の過去問ですね。で、過去問のレジュメも平成14年から令和3年、まあ令和4年がね、ちょっと講座収録間に合わないんですけど、まだこれも過去問全部お渡しします、論文も。で、私過去問至上主義ですから。過去問出てるところをしっかりやっていただくことが重要だと思ってますから、そこをお渡しして、まあ、講座の中で扱っていく。ただ全部は説明しない。さっき言ったように、私は指針だから。指針を教えますから、あとはご自身でやっていただく。
だから教材としては、まあ、一個この法文集とかね、まあ、ちょっと黄色で写ってないんですけど、この法文集っていう法律が書いてある本があるんですけど、これはいります。うん、それと講座の教材、ね、たくさんありますから、それを活用していただいて、ぜひね、うん、来年の論文試験、合格を目指して進めてね、一緒にいただければと思います。特に、まあ、パンフレットの中にも書いてありますけど、まあ、ツイッターとか、うん、まあ、そういうのも含めてね、いろいろやり取りをする手段はありますので、またちょっともう一個の、何でしたっけ、もう一個は学習プラン編でしたっけ、うん、まあ、そこでもちょっとまたお話をしていただきたいと思います。まあ、よろしかったらぜひね、もう一個の方も、ガイダンス動画を見ていただければ、実際の進め方がわかるかなと思います。はい、ということで、今回は、ガイダンスですね、カリキュラム編についてはこれで終わりにさせていただきたいと思います。皆さんどうもありがとうございました。